ですね。実は今日初ライブなんです。ありがとうございます。しかも全員ジャズ未経験で始めて、去年の9月からなんとか頑張ってこういう形にしたんですけども、どうですかね、ジャズれてますでしょうか。ありがとうございます。車の皆さんもありがとうございます。